めっちゃぼやけてますよなんか。あれ捨てたの分からんの？なんかわかんないけどめっちゃぼやけてます。どうすればいいですか？朝花火取ってきてよ。録画やんお前、動画やん。動画っすよ。汚言うなや。汚ね花火だ。汚ね花火だ。銀どうやったっけ？それベジータがキュイに言っああ、そうです。た汚ね花火だ。心ではさ、心の中では綺麗と思ってるくせに。汚ね花火だ。それしか言わない。レイナとかいてレイナ。撮ってんねん今。カメラ。髪切ったんじゃん。カメラが撮れたよ。あ、かわいいかわいい。レイナ。今日な聞いて。あと1個やねんさ。やっぱレイナとした方がいいで。俺それの方が好きで。はよ言えや。今日なレイちゃん。なんもない。どこ行ってたのかな。